せるにゃ。パートナーカード？もう夏休みなのに。よもや忘れたとは言わせませんわ。この前の約束を。約束？あその微小な頭脳でもなんとか覚えていたようですわね。ならばさっさとこのカードを受け取り、私をパートナーに指名なさい。分かったよ。こんなことで大騒ぎすんなっつうの。で、今度の課題何なんだ？受け取りましたわね。確かに受け取りましたわね。今回の課題は夏休みに2泊3日の泊まりがけでパートナーの家までお供をするというものですわ。で、せっかくの夏休みに何が悲しくてドリルんちのオタク担保しなきゃならないんだ。お嬢様の家にお誘いやなんて、これはもうアバンチュールの匂いプンプンやで。ひと夏の経験で大人の階段登るシンデレラやな。羨ましいで。こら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 。いや、全然羨ましくない。むしろ暑すぎる。つうか、なんでこの炎天下で歩きなんだよ。情緒というものがわからない男ですわね。久しぶりに帰った我が家の近くを見て回って思い出に浸りたいのが人情ですわ。俺は思い出より木陰にでも浸りたい。汗に浸るのはもうごめんだって。おい、もう少しで到着ですわよ。グズグズしないでお歩きなさい。さあ、着きましたわよ。ここが日本での私の家ですわ。へえ、さすがお嬢様って感じだな。これくらいで驚かれては困りますわね。イギリスの本宅はこの100倍以上の建物ですわよ。おかえりなさいませ、お嬢様。ただいま帰りましたわ。お久しぶりでございます、お嬢様。で、その方がお嬢様のいい人でございますか？相変わらずユーモアのセンスがちょっとずれてますわね、アンナ。これはただの下僕ですわ。下僕って。まあ、それでは使用人と道ならぬ恋。お嬢様たら白麗陵学院に行かれてからずいぶんたくましくなられましたね。だから違います。なんだ？おかえりセ
いやー、久しぶりに愛しい娘の顔が見たくて会議の途中わざわざ抜け出してきたよ。私も会いたかったですわ、お父様。おお、もっとよく顔を見せておくれ。おお、一段と美しくなって、まさに神がこの世に送りたもった司法だよ。お父様ったら。これがいわゆる外国風か。はずい。で、君がセルニアのいい人かい？いやー、ふつつかな娘だがよろしく頼むよ。お父様、勘違いですわ。そうなのかい？旦那様、実は。何？人の道を外れた禁断の忍ぶ恋。知らぬ間に一段と大人になって。父さんは嬉しいぞ。違いますってば、これはただの下僕ですわ。いや、だから執事だって。お黙りなさい。到着早々ゴタゴタして危うく本来の目的を忘れるところでしたわ。はあ？パートナーカードを使ってあなたを我が家に招いたのも無理難題を命令しこき使うため。その生意気な少年を存分に教育し直して差し上げますわ。お前。今頃後悔しても後の祭り。さて何をやってもらいましょうか。とりあえず駅前で売っていたわさび漬けを10キロほど買ってきなさい。あ、もちろん徒歩で。それが終わったら海岸でゴミ拾いでもしてもらいますわ。言っとくけどそれって課題のうちに入ってねえからな。やっぱりお前勘違いしてたな。今回の課題の目的は上流課程の見学にあります。故にパートナーである上育科の生徒を送り届けた後は目の届く範囲で屋敷における使用人の仕事の全てを見聞きし学習するように。つまりパートナーのわがまま聞かなくちゃならない義務はないってこと。そろそろ会社に戻らなくては。まあ何はともあれ、二人とも何とか水入らずでゆっくりしていきなさい。ではごきげんよう。なんとかってなんだよ。これって家族揃ってイギリスにいた頃の写真ですわ。各国の要人と会見し親睦を深めるのも貴族にとって大事な仕事ですから。すげえな。こんだけ飾ってあれば友達に自慢できるな。自慢などではありません。常にフレイムハート家の歴史、誇りを忘れないために飾ってあるのです。誇り？それが名家を背負うということです。私もいつかこれらを受け継がねばなりません。名誉と誇りを守るために。誇りか。お前ってただのドリルじゃねえんだな。だから何度そのセリフを使えば気が済むんですか。なんだよ、褒めてんだから素直に聞いとけって。なんですって。なんでそんなひねくれてんだよ。ほら、これなんてどう？ねえ、可愛いでしょ？本当に秘密は守ってくれるんだろうな。2泊3日？なんだそりゃ。一度引き受けた以上何であろうとやってもらいますわよ。一足遅かったようですわね。それでは大地君、受け取ってもらえますか？いや、僕は。二人きりでお話ししたいんです。あなたの隠してることについても。あれはただの口実です。秋春君のルームメイトとゆっくりお話がしたかっただけですから。あ、こっちもいい写真ですね。ほんといい証拠。いえ、思い出ばかり。そうか。今頃あの二人はどうしているでしょう。